ごいね。すごい音だね。りんちゃん乗ってるよ、いくちゃんに。いくちゃん苦しいよ。りん、降りて降りて。うん、いくちゃんきついから、降りて降りて降りて。そうそうそう。お利口さん、重いからね。怖がってるから今、もっと怖くなるから。落ち着くの。そこに入ってると音が聞こえないでしょ、あんまりね。りんちゃんも慣れたような気がする。最初はちょっと怖がったけどね。やっぱりいくちゃんが一番ビビったね。昨日の夜からちょっと怖くなってきたね。大丈夫？今日もね、多分ね、夜までね、こんな感じだと思う。長いよ。今回の台風はね、異常に長い。大丈夫だって。長いね、いくちゃんね。
お散歩もさろくにできてないからさ、ちょっとおもちゃで遊ぼうか。そうだね。ね、ちょっとストレス解消もしないとね。はははは言って。はい、はい、おもちゃで遊ぼう。はい、おもちゃで遊ぼう。ストレスが溜まってるからね。どれがいいか遊びな。ましょう。今日は3つ用意しました。オフ会でいただいたおもちゃです。はい、はい、はい。喧嘩しないでね。情けない取り合いが。すごい。今日お散歩行ってないからね。すごいみんな。いつもと動きが違うもんね。ね、すごい。おお。すごい。ね、台風早くね、どっか行ってほしいね、本当にね。お散歩は一回なくなっただけでさ、やっぱこんだけストレス溜めるってことだよね。なるほど。それダメ。いや、姉ちゃん。よしね。しれっと盗み行きだね。あら。おうどこ。やられたね指令じゃなくても。堂々と盗んだ。2個持っとるからね。すごい。いつも見てくれる皆さんに元気と癒しをお届けするよ。僕らと一緒に笑